正黒は、まあ、大正以前ですかな、大正ぐらいの歌だと思っていいと思います。あの若い方はせいぜい社会科の勉強でもするつもりです。私は女工よ、春降る小雨、一人しょぼしょぼともなく、いつになったら晴れるやら、月ぬ涙で濡らす枕。私は女工よ、儚い花よ、霜にいじけた小さなつぼみ、春が来たとて酒もせず、小さな小さな買ったつぼみ。家が貧乏でそのために幼い十二のその年に紡績会社に身を売られ、安い勤めはしておれど心の中まで濁らない。蓮の花にも泥の中にも蓮の花、私の心もそのごとく、いつか高根に花咲かす。私じゃ女工よ、儚い花よ、霜にいじけた小さなつぼみ、春になっても酒もせず、小さな小さな買ったつぼみ。甘い口にと騙されて、金は取られて捨てられて、末の難儀を知らずして、見は浮き草や西東。親に会所がないゆえに、親に会所はあるけれど、私に会所がないゆえに、おのない狐に騙されて、朝は四時半に起こされて、一番なったら化粧して、二番なったら食堂へ、三番なったら工場にて、主任公務に睨まれて、部屋に戻れば世話役にいろいろ小言を並べられ、これでは私の身が持たぬ。夕べ大きな夢を見た。キャリコ会社を下駄に履き、工場の煙突杖につき、東京から宮城まで走り、宝石会社というとこはぐるりレンガで屋根瓦、中の女工さんカゴの鳥、工場行けば技師長さんに部長さんに睨まれて、これでは私の身が立たぬ。私は女工よ、咲かない小鳥、羽があっても飛べもせず、空が見えてもカゴの中、羽が折られた小さな小鳥。夜の夜中の一時半、黒金門を忍び入れ、抜けゆくところは港川、たもとに小石を拾い込み、死ぬる覚悟はしたなれど、死ねば会社の恥となる。帰れば親衆の恥となる。思えば涙が先に立つ。何の因果で紐かけなろた。後に残るは船と川。今はこうして徐行すれど、きっと来年見やんせや、晴れて小粋な主さんと新婚旅行してみせる。新婚旅行してみせる。